はい、酒井養魚場さんの三毛13センチです。お願いします。はい、こちらも大柄な模様ですが、よく見ますと墨の位置、白地から出てきております。これぐらい白地を見せた方がですね、大きくなった時に良くなります。紅が一本日とか重たい紐様ですと重ね墨が増えたりして大きくなる、墨で真っ黒に重ねちゃうことがありますので、こういう白地で見せるのもいいと思います。はい、縦です。サイドです。こういう墨がですね、浮き上がるとさらに楽しみだと思います。サイドです。中の方です。変則的なパターンですね。この墨が出る、これを期待して買っていただきたいと思います。はい、最後寄りたいと思います。はい、いかがでしょうか。酒井養魚場さんの三毛で13センチです。ぜひよろしくお願いします。